出てくる、そうだ、出てくる、出てくる、出てきて、出てきて、おー、来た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 、いいねー、うおー、あ、すごい似合う、もうビバラスベガス日本代表、日本代表ですよ、俺やっぱオリエンタルだから、あ、いい、いい、しかもこれ交流ですから、ね、あの、ほら、龍神様、龍神様、ここに龍神様が宿ってるんですよ、宿らしい、え、ちょっと待って、そしたらじゃあちょっとペアで、ペアこれメンズもあるんですよね、どういうことペアだって、あ、これはペアルック、なんと、なんと、あ、なんと、どうにんじゃ悪いけど、あ、もう龍神様が降りてきたよね、これはね、ペアですね、龍神が来ました、はい、こっち二人向いてください、交流ですか、交流、あの、男性と女性のこのデザインの、なんか裏地も可愛いよね、こう、そうなんです、ちょっとオレンジっぽくしてますね、うん、いいね、可愛い、グリーンとオレンジってね、やっぱこれが一番僕好きなんですよね、あの、ヴィンテージみたいでね、これはもともとヴィンテージとあった色だから、うん、うん、でもこれパケブーはヴィンテージってありませんからね、いや、これ見たったらもうやばいでしょ、これスリットどうなってるの、スリット入ってます、スリットは結構チャイナドレス、じゃあそんなに、はい、あ、まあまあですね、これを着てどこに行きたいですか、ビバラスベガス、ビバラス、うわ、ビバラスに行きたいですね、これを、もう、もうビバ日本って言われちゃいますよ、ビバジャパン、ビバジャパン、ビバジャパンって言われる、あの、箱根の温泉とかじゃダメなのでも、あいつはあいつを箱根でも今美術館がなんかやってるじゃん、ね、あ、またこれ持ってちゃった、チャイニーズ柄なんで一応中国柄っていうことでね、でも、まあ、含めてオリエンタルっていうね、なんかすごい、ここのとか、ね、袖のメンズのレディースもそこの袖のところ可愛いね、もともとね、モリアンシャツも呼ばれてて、モリアマ、もつとモリアマ達也が着てたからモリアンシャツって呼ばれてたんだけど、そのもっと元祖に、ブラックキャッツの高田誠一も着てたので、うん、僕はセイちゃんシャツ呼びますよ、そうなんだ、はい、そうなんですよ、なんかね、あの、そう、他のとこ行ってもね、悪くも見えないし、おしゃれにやっぱり品はいいですよね、品が、うん、やからっぽくないっていうか ね、 なんかね、チンピラっぽくならないところ、うんうんうん、確かに確かに、上品だから、上品、上品、いいね、多分これ上流階級のお金持ちが着るやつだと思いますよ、あ、これしかもこれパケムっていうのはね、フォーマルですから、これハワイアンのフォーマルなんですよ、うん、パケムって、うん、確かに、はい、ちゃんとしたところにね、ハワイアンの清掃です、これ、うん、ハワイアンのパーティーの清掃はこちらです、え、メンズはこれ上だけセットアップじゃなくて、セットアップどうですか、海パンですか、これ海パン、海パンでいいんじゃないですか、もうセットアップで、しかもショートなの、海パンとかでもありだよね、うん、いいね、海パン作っても面白いかもな、うん、ここ、そしたらほらプールパーティーにも行けるじゃない、うん、このまま繋がって海パンも、ね、ここつながって、そうそう、あ、ロンパスみたいにこれ開けてパカーンみたいな、うん、ね、それちょっと違う方にしようね、でも本当暑そうでないのがいいですよね、海パンっていうかリゾートパンツみたいなね、短パン、ね、いいよね、短パンでね、うん、短パンでこう行ってひらひらしてるのもいいけど、ちょっと詰まってるのもよくない、キミのセットアップみたいな、うん、もういいし、そしたらプールパーティーでまたそれも、うん、ぜひぜひ、いいんじゃないの、ちょっとそれも余り生地で作っちゃおうかな、この短パンが、ね、余り生地だからショートなの、リゾートウェアでショートで、わざとこれ短いフィフティーズみたいな、これ短いやつ、そうピッタピタのほらフィフティーズのメンズの人がポロリありみたいな、うん、あれかっこいいじゃん、ポロリあり、履く人限られるだろうけど、ここで下品になっちゃうからダメですよ、これは、うんうん、花木、あくまでも紳士ですから、戦争ですから、戦争ですから、戦争ですから、ポロリしたでしょ、これでポロリ、そしたらじゃあここにネクタイとかつけるのどう、紳士で金隠しみたいなね、金隠しペラリみたいな、ダメでしょわ、そんだけなんかパイパン短いよね、フィフティーズは短いから、これ絶対これ、そう、短い短い、これこれね、前ね、プールとかで入ったことあるんですけど、うん、卵がこぼれるんですよ、そうですよね、ちょっと卵ポロリしちゃうんですよ、これ、あと多分俺チンコ、チンコの気筒がベロッと出ちゃうんですよ、気がカメポロリしてる、カメポロリこれ違反ですね、これ実話ですから、実話、アウト、アウト、週刊実話、本当に危ないですから、ね、ダメです、アウト、ポロリしないように、玉をこれポロリしないですか、ポロリ、ポロリはポロリなし、これない、今日なし、なしね、ポロリはなし、いいですか、ポロリなし、ない方がいいかな、ない方がいい、もうポロリ皆さん期待してます、もう結婚してますからポロリはなしで、あ、もうね、殺されますからね、簡単にね、はい、ということですね、はい、ビバラスベガス、ビバジャパン、ビバチャイナ、ビバジャックバイ交流ロックンロール。